今日も京都でワインがうまい。ワインのおつまみといえば生ハム。今回は一手間加えて20倍美味しくいただこうかなと思います。オリーブのやつ、レモンのやつ、ニンニクのやつ。垂らして、ポタポタ、垂らしちゃって、混ぜ混ぜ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 、完成。これをオリーブオイルにドボドボに浸して、オリーブをかけるだけでも全然違うのでお試しあれ。うまい。